だきます。すごいでしょ。
自家製きゅうり。うん。うん。唐揚げだ。やった。醤油とかにさ。いいよ。うん、ごめん。うん。
いただきます。なんかピザが今日2つある。美味しそうだね。めっちゃ美味しそう。食べれない。だからさ、ピザってあんま食べなくない？この間食べれなかったから。いいじゃん。美味しいじゃん。